こんにちは、こんばんは。オフィシャルチャンネルへようこそ。今日はちょっと絵の飾り方についてご質問いただいたので、ちょこっとだけ絵の飾り方について話そうかな的に思うんですけれども、私絵を飾るプロではございません。ギャラリストではないです。ついね、こう絵描きさんっていうのは絵の飾り方がうまいんじゃないですかとか、そういうふうな感じで見られるんですけども、決してそんなことはないんですね。絵を飾るプロというのはギャラリーの方で、絵描きというのは絵を描くプロなので、飾り方についてどこまでお答えできるかわからないけれども、この業界に長くいるので全然飾ったことがないという方よりは多少なりともちょっとは知識があるかなと思うので、私なりのちょっと飾り方というかご提案ができたらいいなと思ってこの動画を作っています。よかったら最後までご覧ください。まず欧米と日本では絵の飾り方に落差というか文化の違いというか歴史の差があるんですね。日本というのはもともと掛け軸文化で、床の間があって絵を飾るというような素敵な素晴らしい文化があって、もうそれも今はなくなってきて、でもやっぱりちょっとね、私もアートを広めたいということで絵を飾っていただきたいということで、でもどうやって飾っていいかわからないというようなお声をね最近いただきます。なぜなら私の作品をオンラインギャラリーでお迎えいただいた方は、今まで作品を迎えたことないんですという方もたくさんいらっしゃるので、こういう動画を作っておこうかなって思ったんですね。欧米というのはもうちっちゃい頃から両親が絵を飾るところを見て育ってる、そういう世代の人ばかりなので、今なので日本人とはちょっと落差があるなっていう感じなんですけれども、日本人の絵の飾り方を言う前に、日本の家屋ってどうしてもね、扉の数とかもすごく多くて壁が少なくて絵を飾る文化にない的な、そんな感じの住宅事情もございますけれども、まず日本人の絵の飾り方って、さあどこに飾ろう、空いてるとこに飾ろうみたいな、そんな感じがするんですね。それだとちょっともったいないんですよ。なぜならそれだと絵が脇役になってしまうじゃないですか。絵がなんか空いてるとこに飾るみたいな、あ、カレンダーとこの横にこれがあるからとか、そういう風になってしまうので、ぜひ絵を主役にしたこう部屋のコーディネートを考えるのはいかがでしょうか。何か持ってらっしゃる絵があったら、その横にどういう時計があったらこの空間がどう見えるかなと、そういう風に見てほしいんですね。絵を飾る前にどこにどう飾ろうか、どのスペースに飾ろうかっていう風なことを自分で家を見渡して考えて、よし、じゃあこのスペースに飾ろうと思ったら、そこを大きなキャンバスという風に考えていただいて、ギャラリーコーナーを作っていただきたいんですね。そう思った時に、もしそこにカレンダーがあってその絵と合わないんであれば別のところにするとか、どうしても両方殺し合ってしまうので、そこに絵を飾ったら隣に来る時計はこれだとすごく色のバランスがいいなみたいな、一つの絵を絵の具と考えて新しい絵を構築する的な感じで、最初苦手でもそれをやってると自分との向き合いにもなるんですよ。私ってどういうのが好きなのかなとか、私って何が好きなのかなとか、こういうバランス好きだったんだとか、新しい自分を発見したりとか、なんか邪念が入るとちょっと迷ったりとか、そういう時にどうやったら迷いを捨てれるのかとか、絵を飾る行為というのはある種ちょっと瞑想に近いんじゃないかなって思うんですよ。私が古典の搬入の時に絵を飾る時に、もう頭が散らかってどうしようってなる時はちょっと深呼吸して壁をこう見て、でも私たちはやっぱりお客様に見ていただかないといけないので、もう飾る高さというのはもう決まってますよね。お客様の目の高さに飾らないと見にくいって、ちょっと意表をついて高く飾ることはあるけれども、それでも見ていただくことが前提なんですけれども、お家の場合はちょっと目線を上でもいいんですね。高い位置でもいいんですね。高い位置に飾ると生活してる時には目に飛び込んでこなくて、見ようと思った時に初めて絵が見えるっていう感じなので、空間をちょっと斬新にすることもできるし、低い位置に飾ればなんかごちゃごちゃしたものがあって、そこをちょっと見せたくないという時にボンと大きな絵を立てかければ、そこで新しいなんか空間ができたりとか、いきなりねたくさんの絵は飾れないと思うので、これちょっと CD で申し訳ないんですけれども、ここに壁があったとしたら、ここにこれを飾ったら、斜め下にこう飾ったらどう見えるのか、隣に飾ったらどう見えるのか、縦に飾ったらどう見えるのかということを、色合いも形も大きさも含めていろいろ飾って自分でいっぱい実験して、自分なりの好きの空間を作るような感じ、絵を使って新しいキャンバスに絵を描く感じで
ぜひ楽しんでやってみてください。壁に絵を飾ることっていうのはしたことない方が、想像だけで思うのはなんか部屋が狭くなっちゃうんじゃないかなって思う方もいると思うんですけれども、壁に絵を飾るというのは窓が1個できたみたいな感じで、逆に空間が広くなるので、ぜひまだね何も飾ったことがないっていう方は、私的にはアートの裾野を広げたいので、ぜひ何かしら複製画でもいいので、アートを飾るということをデビューしてほしいなというのが本音でございまして、このような動画をお作りしてみましたけれども、いかがでしょうか。何の参考にもならないと思いますけれども、最近ではこのようなパーテーションを新たに買ってパーテーションに絵を飾るっていう方も増えていますし、もう独自の感性で、先ほども言ったけれども、日本というのは絵を飾る文化というのがそこまでないので、最初はちぐはぐになってしまうと思うんです。やっぱり隙間に飾ってしまうってなっちゃうと思うの。この前ね、あきこさんという方がね飾ってる階段美術館というのを見せてくれたことがあるんですけれども、少し前のライブなんですけれども、その時にすごく素敵にテキスタイル布を飾って、その上に飾るとか、もう絵を飾り慣れてるな、素敵な感性だなとか、シャワーカーテンを飾って飾るとか、ぜひねこんな飾り方じゃないといけないっていうことはないので、お家を自分なりにコーディネートするつもりでいろいろ楽しんで掛け替えてみて、そういう風にされてみてください。そんな感じで、ぜひぜひ絵を飾ることも楽しんでいただけたらいいなって思います。ぜひこの動画のコメント欄で、もう絵を飾ってるよっていう方と、ぜひ飾り方について皆さんも交流してみてください。私はこんな風に飾ってますっていう意見をぜひコメント欄に書いていただけたら、まだ飾ったことがない方が何かの参考にすると思うので、ぜひコメントもよろしくお願いします。ということで、今日はちょっと尻滅裂かもしれないんですけれども、絵の飾り方について、もうこれ系の動画いくつか出してるんですけれども、今日は空いてるスペースに飾るのもいいんですけれども、その子のステージ、その子のキャンバスをちょっと作ってあげて、そこにどう飾るのかということで、いろいろご質問いただいて参考になったかわからないですけれども、今日はちょっと絵の飾り方についての動画になりました。最後までご覧いただいてありがとうございました。それではまた。今日も最後までご覧いただいてありがとうございます。ちょっと最後に皆さんにお願いがあります。私の初期の画集に大変お問い合わせをいただいてるんですけれども、もうどちらも絶版で手に入らない状況で、それでも毎日お問い合わせいただいて、もうごめんなさいを言うのがすごく心苦しくて、そんな時に視聴者の方が復刊 .com というサイトを教えてくださいました。もう絶版になって手に入らない本をリクエストが多かったら、復刊 .com が出版社で掛け合って復活させてくれるという、そういうサイトを教えていただいたので、動画の下の説明欄に貼っておきます。よかったら皆さん投票お願いします。動画のタイトルをクリック、またはタップで説明欄開きます。そこの復刊 .com の URL、 恋文と子供両方のリクエストページ貼っておきますので、よかったらログインが必要ですけれども、お手数ですけれども投票していただけたらありがたいです。応援よろしくお願いします。